今日の相手は川崎さん。川崎さんには毎年やられてるな。やられたらやり返す。倍返しだ。ドラマのセリフみたいなこと言いますね、鹿尾さん。甘い。やられてなくてもやり返す。誰彼構わず当たり散らす。八つ当たりだ。マスコットが八つ当たりとか言っちゃダメですよ、鹿尾さん。はい、ごめんなさい。チャンネル登録よろしくお願いします。よろしくお願いします。いっそすがすがしいですね、鹿尾さん。鹿サポチャンネルの兄です。弟です。本日は J1 第4節鹿島アントラーズ対川崎フロンターレの感想となります。2対1で勝ちました。勝ったぞ、9年ぶりの勝利。ほんと長かったよね。ほんとさ、ほんと9年ですよ。9年、9年って言ったらもう小学生が高校生になるどころか、小学1年生が高校生になりますよ。前回勝った時のスタメンなんて海洋選手とか赤崎選手がスタメンやってた頃ですよ。なかなか懐かしいね。お、ルイス・アルベルト選手もいる。懐かしい。それでは今日のスタメンから見ていきたいと思います。今回は前節から中盤の選手がごっそり変わりましたね。やっぱり目を引くのは名護選手だよね。今日めっちゃくちゃ良かったです、名護選手。捕まえきれなかったね、彼の動きを。川崎さんはそれから藤井選手がスタメンに入り、そして知念選手がスタメンに戻りましたですね。これは救い選手も関川選手に戻りました。まあ、ここはある程度想定内です。あとは松村選手がベンチに入りました。いやー嬉しいよ。この間のアンダー代表で松村選手、鹿島に残った松村選手が落選して東京ベルディとか FC 東京に移籍していった荒木選手や染野選手がアンダー代表に選ばれたことを考えると、もう悔しくてしょうがなかったですよ。怒りをぶつけてくれ松村。でもオリンピックに取られなくてホッとしたというのが J サポのまあ本音のところもあるんですが、それはそれは。でその後の海外移籍とかもまあ5本5本5本本だね。にはともあれ今日の試合振り返っていきたいと思います。最初はね、今日の試合スタート、いやいいスタートだったと思いますよ。もちろん川崎さんも攻めに怖さを見せるものの、うちの方が押しだと思います。藤井選手が左サイドぶっちぎってからの名護選手へのクロスで、名護選手惜しいシュートでしたね。次はお願いします。まあ、個人的には藤井選手自分で打ってもよかったのではとは思いましたが、実際現地でも打てよみたいなことは言ってました。自分で打てよみたいなことスタジアムで。6分から7分にかけてあたりのシーンです。ダゾーンで見れる方は見返してみてください。それにしても今日は右のユニットも左のユニットも良かったんですけど、まず左のユニット、チャブリッチ選手と安西選手、チャブリッチ選手と名護選手、すっげー効いてましたね。まずチャブリッチ選手のところでキープができるもんね、収められる。で安西選手が迷いなく飛び出していける。たまらんよこれ。ほんと今日ね、安西選手のスプリントめちゃくちゃ多かったっすね。もう何回も何回も無駄走りやってくれました。これがチームにとってすげー重要なんです。これがサイドバックのお手本だよね。さてさて、ところで8分の左サイドからクロスが上がったシーンで、そこでですね、藤井選手倒されたじゃないですか。あれ川崎のマルシーニョ選手が倒したように見えるあのプレーなんですけど、あれは PK 取ってもらえないでしょうかね。イーストゾーンから見てた我々にとってはあれは控えめに言って PK ですよ。僕ら今日はイーストゾーン1000円で見させてもらいました。はい、まあその割にはちょっとねゴール裏遊びには行ってきたんですよ。まあこれだけ言うと、お前ら選手しか入ってないのにゴール裏のような高級な席に入るとは何事だみたいな風に言われそうなんですけど、はい、まあ、一応アントラズム規約は読み直して、まあそれらしき記載も今のところは含まれていなかったので、席も取ってませんし、一つご勘弁ください。はい、ただ通路を何回か歩いてただけなので、あんまりこうそのご勘弁いただけたらなと思います。はい、では試合の方に戻ります。マルシーニョ選手が倒したところ PK 取ってもらえないでしょうかという話の続きですが、その直後の能野選手に対するあのプレーも、マルシーニョ選手ちょっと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 だよ。これはもうね、鹿サポとしてはファール出せやカード出せやって言いたくはなるわな。ファールじゃなかったとしても言うもん。その後も何回も相手の攻撃を弾き返してカウンター持っていくようないい場面ありましたよね。連続コーナー取れてます。今季この数試合は前半なかなか厳しい前半っていう試合が多かったけど、今日はね本当いいスタートだよね。それが前半続いたよね。今日はねマジで良かった。本当ずーっとゲームをコントロールしてる感がありました。知念選手と佐野選手で相手のロングボールは大体全部カット、万が一そこを抜けてもセンターバック陣が危うげなくクリアする。そんで今日は前線でボールが収まったんですよね。これがめちゃくちゃでかい。重ね重ねだけど、鈴木優真選手以外にもチャブリッチ選手のところでキープができる。去年はね柿田選手がやってたことを、今季はチャブリッチ選手がサイドで行ったっていうのが今日の試合ですね。サイドにでかい選手がいてそこでキープできる、これほんとでけえわ。そんで早いのよ。そんなに怖いシーンはないまんま35分まで行ったんですよね。一瞬ほんとどっかで油断があったんですよね。全然失点する雰囲気じゃなかったんですけど、一本裏取られました。マルシーニョ選手あのゴールはダメだって、あれはやばいって。
って。あれは J でやっちゃいけないレベルのスーパーシュートでした。ましてや鹿島スタジアムのアウェーであれダメよ、ダメダメダメ。早川選手が一回は止めてくれたんだけどな。もちろんビッグセーブだけど、個人的には早川選手、もうあの家長選手とのワンオンワンの場面はバック後ろに来るも前で止める、早川選手が一瞬前に飛び出すか裏で構えるか迷ったってこと。脇坂選手が蹴った瞬間だったかは前に行く、あどうするっていう感じになって結局バックを選択したんだ、後ろに行くのを。まあ結果一回は止まったんだからそれは正解じゃない。やっぱマルシーニョ選手のあのゴール、早坂選手の動きを見てから蹴ってるよね。この失点でちょっとスタジアムに嫌な空気流れたんですよ。ああまたか、今年もこの展開かってね。先制点が欲しかったのは本当にこの流れだったもんね。そんな中からねそんな中での失点だったんですけど、でもまだ1失点だからその気持ちもあったでしょ。でも川崎戦で先に失点したからそれもあったでしょ。鹿島としては先制点が取れれば最高だったけど、でもせめてこの内容なら 0-0 でハーフタイム折り返したいよねぐらいのところだったんですよ。その中での失点だったので結構これは僕個人としてはダメージきました。まあチームにどうだったかは分かりませんが僕個人としてはダメージきました。でも今年のチームはやっぱ違いますね。失点後もそんなに空気悪くなりませんでした。40分の名護選手のヘッド惜しかったですね。クロスを上げた野野選手もこれやっぱ野野選手の強みだよね。名護選手今日何回かフリーでいいシュート打ってるんですよね。どれか一つでも入ればせめて枠に飛べばっていう感じでした。で次後半ですけど、いきなり勝負の分かれ目来ましたね。勝ち点3と勝ち点0の分水嶺。ほんとフットボールは残酷だよね。左サイドからマルシーニョ選手に渡ったパスを安西選手がほんとスライディングでナイスクリアしてくれました。あの場面ほんとマルシーニョ選手チームのゴールを考えたのが我々を助けてくれたよ。シュートで行かれた方がほんと嫌だった。0対2が1対1になりましたよね。ほんとここでスコアが2点動いたんです。そんでマジで今年上田選手のフィードすっげー上手くなった。このワンプレーもそうだけど前半もそうだけどね、えほんと成長してるよね。スピンが違うよね。そうなの、まあそれはよく知らんけどそうなの。そんでもうチャブリッチ選手に関してはお見事としか言えないです。もうよくぞここで取ってくれました。ここでもう思いっきり流れを通し戻せた。鹿島スタジアム初ゴールか、おめでとうございます。早いのなんの、トラップがうまくいってシュートポジション来た時にもう確信した、あこれはいけるぞって。トラップうまいよねチャブリッチ選手って。速さにも目が行きがち、高さもそうだけどトラップうまいよね。後半頭ゴール裏がマックスボリューム2終わってロールに行ったぐらい直後ぐらいのとこだったんですよね。いきなりもう大歓声に変わりましたわ。これでスタジアムの空気もねめっちゃ良くなりましたね。ゴール裏の声がバカでかくなりました。ただでさえでかかった声がもうバカでかくなりました。チャブリッチ選手のこの力もうほんと何回見てもお見事です。ナイスゴール。そんでこの得点後同点に追いついた後、ここが重要、ここ取られたら意味ねえと思ってたんで、もうここんとこ冷静に行くぞって言ってたんですよね確か僕ら二人で。と思ってたらもう2点目、ユーマーナイスゴール、よくやったぞ、ここだぞここ。ユーマ選手も長かったよね、4試合目でゴール、ついに生まれましたか。その前の名護選手の連続ダッシュ、あそこがもうすごかった、マジ頑張ってくれた。放った瞬間はなかなかいいボールではねえなとは思って見てたけど、いや、本当ね、あれは名護選手の超超高等技術だから、ゴールポストに当ててそのまんま上手いところに落とすという。それに合わせたユーマ選手もじゃあもうすごいよね、超高等技術、ナイスゴールでした、最高の瞬間です。ユーマ選手ゴール前にいてなんぼだよね、もうテクいよねこのゴール、むずいよね。最高の技術あれめちゃくちゃ難しいだろ。もちろん怪我する可能性とかもあったしさ、ほんといろんなことが加味されてるよこのゴールには。ゴール決まった瞬間もうスタジアム中大騒ぎでしたよね。ゴール裏も大噴火してましたわ。ベンチメンバーも含めて手洗い祝福をさせていただいたって感じだよね。ユーマ選手おめでとうございます。名護選手のとこはほんともう諦めないで走ってれば何かが起きる、諦めないやつのところにボール運は転がってくる、もうそんな感じです。気持ちには引力がある。あと藤井選手もナイスランです、引きつけてくれました、ありがとう。あそこで中ちょっと混乱させたもんな。これを見に来た、スタジアムにこれを見に来たんだよ。ゴール直後もコーナー1回取るたんびにもうゴール裏もテンション爆上がりでしたね。そのコーナーとかのセットプレーもアイデアに溢れてましたよね。リードしてから本当にいろいろやったじゃん。安西選手のフリーキックのところとかもう俺はニヤリですよ。トリックプレーいろいろ今季は仕込んできましたね。まあ今のところそこまであれかもしれないんですけど、どこかでこれが有効に生きてくると信じています。あと印象的だったのは53分の能野選手が
がボールをカットしてそのまま駆け上がるところです。まあ、結局マルシーニョ選手がイエローカードで止めるわけなんですけど、その後鈴木優馬選手が鬼の形相で寄ってきましたね。あ、そこ、うん、そこから先でちょっと優馬どいてろみたいな感じで思いっきりその後ベチーンって優馬選手倒れました。いやー、すっごい痛そうでしたね優馬選手、大変そうです。お家芸でしょ。いやー、リプレイ見直しながら喋ってるんですけど、今日の攻撃は本当迫力ありますよね。1人目のドリブルのところで止まっても2人目3人目のサポートの動きがすごい的確で、どんどん攻撃が止まらず、1人目ダメでも本当前に行けるんですよね。次の選手次の選手で、なおかつ後ろのケアもできてリスク管理も問題なかったです。忘れちゃいけないのは今日のゴール裏だよ。ゴール裏のブーイング、川崎陣の守備陣がボール持ったらもうブーイングが来るわ来るわだよね、時間の経過とともに。そういや開幕戦で言ってたっけな、決起集会で相手がボール持ったら俺たちはブーイングをする、これは徹底したいみたいなこと言ってなかったっけか、決起集会で。鹿島のゴール裏は怖いね。圧をかけるですな。今日のかけるいただきましたね。次はマルシーニョ選手イエロー2枚目で退場のシーンなんですけど、まあこれ自体はねどうこう言うわけではないんですよ。僕はこれでただ逆にちょっと不安になったと言いますか、退場になった瞬間はよっしゃ川崎10人になったって喜んだんですけど、あれこれ去年と同じ展開じゃねってなったんですよ。その後1点リードしている状況で川崎に退場者が出る、去年の開幕戦川崎戦もこうだったんですよ。でもやっぱ1人いなくなったことを僕は素直に喜んでたかな。僕も退場者が出て10人になった直後はそうだったんですけど、そっから5分ぐらい経ってなんかちょっとだんだん不安になってきました。実際川崎この頃からちょっとずつね、なぜか圧力が高まったと言いますか、途中交代出場選手が多く投入されたからね、攻撃の選手が多く。俺としてはこの退場劇もあって途中出場選手アントラーズのマネジメント、ここが今日は僕は違う選手が入るかなと思ってたんですけど、松村選手などこういった采配できたか。ポポビッチ、松村選手1回惜しいシュートありましたよね。2回やったよ。2回だっけ、うん。松村選手に加えてもう1人イブシギンのプレーを見せてくれましたね、パレジ選手。パレジ選手そこまでこうスペシャルな選手とは思われないかもしれないんですけど、チームのピンチになるようなシーンは必ず目をつんでくれます。なんつうかやっぱ大人のフットボーラーだよね、分かってるんだろうね。チームを引き締めてくれます。勝つためには、優勝するためにはこういう選手は絶対必要になります。チームのために子を殺してくれる選手、チームのために徹してくれる選手、こういう選手は絶対必要です。まあ今日試合の締め方、結果としては最後の方は点を取られはしなかったわけですが、若干怖いなと思うところはありました。もうちょっとこう俗に言うあのカシマルというプレー、試合終盤コーナーキックの時に体を張るあのプレーなんかはもうちょい長いことやりたかったなとか、そういうのはあります。これは今後に期待です。俺は3対1にできたなっていうところがあるかな。やっぱりフロンターレ相手に守備に回ってはいけないよね。やっぱり押せ押せ攻め攻めでやり抜き通してほしかったんで、そこに関しては僕は嬉しいんだけど、やっぱ3点目ね。まあそこら辺もこれから選手もあったかくなってくればコンディションも上がるし、チームの連携も深まるし、そういうところを、これからに期待したいと思います。今日の MVP は、いやいっぱい言いますけど、安西選手が本当時点で、普段だったら安西選手なんですけど、今日ばっかしは知念選手に譲ってあげてください。知念選手素晴らしかったです。本当体張ってたよな。いろんなところで危なくなりそうなところの目をつんだり、こっちの攻撃的確に本当パスでつないでくれた。もうマジでボランチ知念最高です。奪ってくれてっていうプレイヤーはこれまでもアントラーズに何人もいたけど、そこを的確につなぐ、そこは本当知念系選手、本当にアントラーズに来てくれてありがとう。知念系をめぐる物語の第2章が始まりましたね。始まりましたね。俺の方も MVP 難しいんですよね。今日はみんな良かったんですよ本当。普通なら鈴木優馬選手というところなんですけど、うん、そうだよね、リクシル賞はそうだったもんね。今回はもう名護選手が MVP 的で、はいはいはい、何回も何回もスプリントやってくれましたし、チームのために走ってくれました。守備でもあったしね、躍動感あふれるプレーは名護選手にしかできなかったよね。チームに新たな武器をもたらしてくれたと思います。こうなってくるとね、名護選手に限った問題じゃないんだけど、怪我の恐れがちょっとあるんで、そこはケアしてください。もうほんと今日は全員が良かったんだよな。全員の長所が全員の短所を補ってくれた。フロンターレ相手にこれができたんだよね、この素晴らしさだよね。昨年勝てなかったこのチーム、いや昨年に限ったことじゃねえんだけど、
けどさ、ほんと嬉しいよ。フロンターレに逆転勝利とかいつぶりだ。そもそも逆転勝利が最近なかったんでめっちゃ嬉しいです。もうほんと今日は現地見に来てよかったです。マジでほんとよかったです。今現在鹿島は J1 勝ち点7で4位、2勝1分け1敗4試合でもう3勝してるチームがあるんだから、このまんまこれ以上置いてかれるわけにはいかねえ。ここからまた2週間チームは中断期間に入るので、チームの連携深めていきましょう。ただですよ、ただ今日の試合を特別だと思ってるうちは僕たちまだまだだと思うんです。今日の試合を特別なものだと思わないようにしていきましょう。あれだろそれ、この間町田のコールリーダーが試合終了後に言ってたやつ。鹿島戦試合終了後に丸パクリですか、シカサッポチャンネル。どこのチームのコールリーダーも言葉には魂があるものです。それでは次の試合もアントラーズを応援していきたいと思います。次はジュビロ磐田。誰もが信じあがめてる君は完璧で究極のマスコット。僕は完璧なマスコットって言わないあたり、僕って奥ゆかしいなぁ。チャンネル登録してもらうためにはマスコットは謙虚さも大事だからね。シカオさんご機嫌ですね。シカオの未来はウォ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 ウセイヤウシカオさん、シカオさん、イエイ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 、シカオさん、あの自分でシカオって言ってるじゃないですか、シカオさん。まあまあ、鹿島スタジアムくんも完璧で究極なスタジアムだよ。ありがとうございます、シカオさん。それじゃあここから先はピッチの外の話です。今回は新企画ということで、鹿島スタジアムにお集まりいただいたサポーターの皆様にインタビューさせていただきました。いや、インタビューなんて初めて人生でやりましたわ。ご協力していただき誠にありがとうございました。今後もよろしくお願いします。まあ実際2回目やるかどうかはまだ分かりませんけど、今回の企画好評だったらまたやっていきたいと思います。インタビュー初めてやりまして、ミスってうまく取れてないところなんかもありますんで、そこら辺はご了承ください。特に弟がインタビューされた方はあんまりうまく映ってないかもしれませんが、はい、よろしくお願いします。それでは VTR の方どうぞ。本日は新企画、サポーターの皆さんにインタビューをしてみた、やっていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、それではインタビューよろしくお願いします。よろしくお願いします。いつ頃からアントラーズを応援してますか？1年前。あ、アントラーズサポーターになってくれてありがとうございます。どこら辺にお住まいか教えてもらってもよろしいですか？千葉県の方に。あ、千葉県、いいところですよね、千葉県。僕も時々お世話になってます。はい、今日の注目選手教えてもらってもいいですか？やっぱ、開幕戦から点を決めている、はい、チャブリッチ選手。あ、チャブリッチ選手、今日は点を取ってもらいたいですよね。はい、はい、それでは最後にアントラーズ頑張れと言ってもらっていいですか？はい、せーの、アントラーズ頑張れ。ありがとうございました。あ、それではどうもインタビューよろしくお願いします。いつ頃からアントラーズ応援されてますか？もう J リーグ発足当時から、はい、あー、すごいですね、もう30年。いやー、ね、いつもありがとうございます。よろしくお願いします。はい、それから、はい、よろしければどこら辺にお住まいかというのもお願いします。ですね、いや、同じ茨城県内なんですけど、あ、はい、はい、はい、筑波山の向こうの桜川市というところから来てます。県王のあたり、あ、いつもよろしくお願いします。ありがとうございます。あ、今日の注目選手お願いします。はい、やっぱり鈴木優磨選手。あ、優磨選手、そうですね、はい、そろそろ優磨選手のゴールみたいですよね。取らないと弾みがつかないと思いますので、まず優磨選手のゴールを。そうですね、はい、もういい加減川崎に勝たない人ですよね。そうですね、今日こそは本当に。あ、じゃあ、アントラーズ頑張れ。今日勝ちましょう、勝ちましょう、はい、よろしくお願いします。お願いします。あ、それではインタビューさせていただきます。よろしくお願いします。こんにちは。こんにちは。いつ頃からアントラーズを応援なされてますか？もうアントラーズができた時から応援してます。あー、すごいですね、もう30年。いやー、お世話になってます、ありがとうございます。それともう一つ、今お住まいの地域なんかも教えてもらっていいですか？鹿島の隣の神須から来てます。あ、どうも、神須はいいところですね。神須広告も大好きです。広告どうよろしくお願いします。コラボお願いします。あと今日の注目選手なんか教えてもらっていいですか？知念選手が。あ、知念選手、やっぱりフロンターレ戦なんで。そうですね、そうですね、頑張ってもらいたいですね、知念選手に。はい、佐野海舟選手も推してます。そうですね、代表なんでなるべく鹿島に長くいてもらいたいですね。そうですね、はい、それじゃあアントラーズ今日も勝ちましょう。頑張ろう、頑張ろう。
ではよろしくお願いします。よろしくお願いします。ではお兄さんはサポーター歴は一体どれくらいですか？93年から。おー、じゃあもう長い長いですね。ありがとうございます。じゃあ続いての質問は、茨城県からそれとも都内どちらから？埼玉県です。あー、埼玉の方からですか。ありがとうございます。はるばるありがとうございます。これからもよろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ続いては今日の注目選手を、まずは川崎のこのプレイヤー、一体誰かな？川崎は脇坂選手ですね。おー、脇坂選手ですか、はい、彼もまた日本代表クラスですもんね、はい、じゃあうちアントラーズの今日のナンバーワンプレイヤーは佐野海舟が中盤を制圧してくれるでしょう。ありがとうございました。ではアントラーズ頑張れ、頑張れ。人気ティックトッカーの大地さんだよ。うわー、嬉しい嬉しい。じゃあ今日の新企画始めていきたいと思います。そんな照れくさそうにしないでくださいよ。普段通りでお願いします。ありがとうございます。じゃあ普段通りでお願いしますね。普段通りでお願いします。はい、うちのチャンネルはないせいろんな層が見てるんで、もうねふざけちゃダメですよ大地さん、お願いしますね。では第一の質問、はい、サポーター歴は一体どれくらいなんですか？生まれた時からです。おお、それはすごい。僕たちも負けてませんよ。でもじゃあ続いての質問、今日の試合の注目選手をお願いします。ジャブリッチ、ゆうまちゃんかい、ゆうまちゃんかい、はい、と言います。はい、ありがとうございました。絶対使ってください。絶対使います。約束しましょう。ここまできつく、ここまで使ってください。はい、じゃあありがとうございました。いやー、鹿島スタジアムにはいろんな人が集まりますよね。さまざまな年代の方、出身地、お住まいの方、応援し始めた年もいろいろありますけど、もう古くから応援してくれるサポーターもいっぱいいるということで、本当ありがとうございます。性別もそう、国籍もそう、でも気持ちはみんな一つ、アントラーズの勝つことを望んでる、タイトルを望んでる。それで言ったら俺は小さいお子さんから声をかけられたっていうのはうちのチャンネル史上初のことなんで、本当に小学生以下無料ね、やってることでかいね。今日イーストゾーンで見てたんですけど、子供たちがすげーいっぱいいて、ほんと嬉しくなりました。そんなわけでこのインタビュー企画、好評だったらまた第2弾そのうちやりたいと思います。現状ではまだいつになるか分かりませんけど、気長にお待ちいただけたらと思います。それでは今回のドンはここら辺で終わりたいと思います。チャンネル登録、高評価、グッドボタン、ベルマークの通知、アントラーズファミリーからのメッセージ、タサポの方からも大歓迎です。鹿尾くんへのメッセージも何かございましたらよろしくお願いします。この間メッセージ来て鹿尾くんたちとても嬉しがってました。 あと兄はツイッター X やってますんで、そちらも一つ概要欄からリンク踏んでいただけて、フォローしていただけたらめっちゃ嬉しいです。よろしくお願いします。それでは最後までご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。どんどん今季は勝っていきましょう。こっから全部勝つぞ。